秋田ビジョンレクス。ここ秋田駅では秋田はきっといい日になるをキャッチコピーに、4月1日からノーザンステーションゲート秋田と題したプロジェクトが展開されています。先ほど流れた秋田音楽大使高橋優さんの発車メロディーもその一つ。思わずいろいろなところに出かけたくなりますよね。今日は春の大型観光キャンペーンを紹介します。県観光振興課の鈴木博之さんです。春の大型キャンペーン盛り上がっていますね。はい、4月の1日から6月30日まで秋田県と JR 東日本、市町村と観光事業者が協力してこのキャンペーンを盛り上げています。このキャンペーンのメインキャラクターは秋田犬で、キャッチフレーズはサクサク秋田。この期間秋田県内ではさまざまなイベントが開催されるんですよ。ゴールデンウィークは大館樹海ドームで行われる肉博がおすすめです。比内地鶏や馬肉、秋田牛など県内各地のうまい肉が堪能できるイベントです。八郎潟町では岩人坊主がリズミカルな踊りを披露する岩人踊りが行われます。八郎潟にはおよそ300年前に伝わったとされ、踊りの途中に披露されるコミカルな寸劇にも注目です。5月下旬には秋田市で県内の郷土芸能と食文化が集結する、これが秋田だ食と芸能大祭典が開催されます。去年ユネスコ無形文化遺産に登録された山鉾屋台行事の土崎神明社祭の引き山行事、角館祭りの山行事、花輪祭りの屋台行事が一挙集結します。6月中旬には湯沢市で小町祭りが開かれ、7人の小町娘が小野の小町に扮し和歌を奉納します。今回は第50回を記念して劇団わらび座による小野の小町のミュージカルや、わらび座脚本演出による小町娘出演の舞台公演小町大瀬の図もお楽しみいただけます。イベントの他にも秋田のおもてなしスタンプラリーというものを来年の3月31日まで行っています。このパンフレットを持って参加施設を回ると各種割引やプレゼントなどおもてなしが受けられますし、スタンプを集めて応募すると抽選で豪華商品も当たるんですよ。パンフレットはどこでゲットできますか？はい、駅や観光案内所で、置いてあるほか、秋田県の観光サイトである秋田ファン .com からでもダウンロードはできます。こちらのパンフレットはスタンプラリーの参加施設にも置いてありますので、この春はまずこのパンフレットをゲットして秋田を思う存分楽しんでください。はい、春の大型観光キャンペーンに関する情報はこちらのガイドブックをご覧ください。鈴木さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。次回は熊に注意、思わぬ事故を避けようを紹介します。お見逃しなく。